皆さんこんばんは。女流棋士の香川真央です。本日9月9日は竜王のお仕事、空銀子さんのお誕生日ということで、姉弟子お誕生日おめでとうございます。さあ、ということで、先日自宅で行ったコスプレ撮影会のメイキング動画をご紹介いたします。この角度はお腹が出てる、ね、胸出したらいいですね。胸出したらいい、出してこう、うん、めっちゃしんどいと思うけど、しんどいと思うけど、ちょっとだけ体の方に正面に出ます。あ、そうそう、あ、いい、きつ。動画の最後には撮影したお写真の方もご紹介させていただきます。どうぞ最後までお楽しみください。よろしくお願いいたします。ちょっとやばいところだったあ、そうです。ちょっと恥ずかしいですが、現在は中学生の制服での撮影を行っていますね。合わせたいんだよね。私、横で待ちます。左、右、こっちに寄ってるのかなっていうこと。100と、オルが花。オルが花だね。オルが花花をオルかな。え、でもこれぐらいだったらね、結構ちょっと、もうちょっとこっちのほっぺが見えてるのか。こうじゃない。逆から、こうで。あー、なるほどね。あ、ほんとだ、下がってる。こっちだね。うん、うん、うん、こっちです、こっちです。はい、いいんだよ、なるほどね。理解とか、なるほどね。うん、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 ちょっとだけ下げようかな、先生。ちょっとだけ、こっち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 。オッケー、オッケー。ちょっとだけ、センス前に出そうかな。ちょっと下げれます。あ、もうちょっと上げて大丈夫。よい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 、完璧じゃない。え、めっちゃいい。ちょっとこれ、いや、いいよ、うん、あともうちょっと不機嫌そうとかですかあの、もうちょい、そうね、そうね、ちょっとだけ1ミリ上げる意味。うん、そうです。もうちょっと上げたね。あ、そんぐらい。うん、めっちゃいい。いい、ありがとう。よいしょ、よいしょ。やってみよう。やってみよう。やってみよう。ちょっとだけここのこれがこう。そう、そうね。いけそう。これ、いきます。真正面向いて、こういう感じ。あ、そうです、そうです。あ、そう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 。私、下からいくから、ちょっと見下ろす感じ、取ってきますか。そうすると、多分、顎を完全に向こう、向けていただいて、睨まないといけない。おー、いい。
当だ、うん、いい、これいい、強そうだな、うん、次が最後の衣装になります。言い忘れていましたが、今回の衣装は全て母の手作りになっております。今回はパーツも多いのでちょっと手伝いに来てもらったりもしておりました。ちょっとだけ柔らかいけどツンな感じですかね。いきます。最後1枚だけ、うんうん、切ってます。あ、いや普通にいいな、めっちゃ可愛い、よくできた、うん、はい、ということでコスプレ撮影風景でした。いかがだったでしょうか。いや恥ずかしい楽しんでいただけたら幸いです。この竜王のお仕事という作品はアニメでね少し関わらせていただいたりというご縁もあったんですが、まあ、現在の将棋界の盛り上がりに大きく貢献してくれている作品と思います。何よりも作品としてとても大好きなので、姉弟子も好きなキャラですし、うん、まあ、それを表現したくてコスプレをするようになりました。まあ、この動画がきっかけで竜王のお仕事や将棋界に興味を持ってくださる方がいたら嬉しいなと思います。ここまでご視聴いただきありがとうございました。よろしければチャンネル登録や高評価もよろしくお願いします。今後ともよろしくお願いいたします。それでは失礼いたします。